すごいのだ。この狭い冷蔵庫で豚こまと生ネギが出会った奇跡。今こそこの2つの食材を悪魔合体させて全く新しいカレーライスを作るのだ。長ネギを丸太のようにぶち切ります。長ネギはやっぱり丸太だと思うのですよ。僕はフライパンにオリーブオイルを入れ、塩コショウした豚こまと長ネギを中火で炒めます。よし、悪魔合体を始めるのだ。間違ってもこの忙しい時期にメガテンなんてやってないので念のため。いやー、おそぼいねんじゃねえぞ。鍋に水を入れて中火で沸騰させ、アクを取りながら豚こまと長ネギを煮込みます。どだどだ。これで完成。よく考えたらこないだもこれ作ったのだ。おいしいやみーかんしゃかんしゃ。たまにはステーキ食べたいな。デリシャッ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 。ハッピースマイル。じゃあまたね。